もう一回引くで。よいしょ。大丈夫？お、ありがとうありがとう。小太郎ちょっと玄関で待って。入って入って。小太郎そこから入ったらあかんで。ちょっと待ってや。あ、いいですね。そう、もう一回吹いて乗せてんねんけどな。